これ。何あれ。なんかが漏れてる。なんだこれ。まだ音でかい。私が聞いてる音がじゃあちっちゃいんだな。私の声がちっちゃい。おーすげー、アニメオープニングだ。いや BGM が、 BGM がもうすでに王道なんだけど。え、めっちゃめっちゃかっこいい。これがこう、この世界の世界観を知るのにちょうどいいんだろうな、オープニング。こういう感じなんだ。何これ、これ敵なのかな？敵ってこういう感じなんかな？おー、すげー。これ何年発売のゲームなんだろう？めっちゃすごいな、これ。確かにスチームパンクっぽい。言ったら FF7 に近い世界観にも見えるな。オッケー。97年発売なんだ。すげえ。お、え、すごいな、これアニメ混ざってる感じ。この悪ガキが！あ、痛そう。痛そう今の。またお前か、ジャスティン。ジャスティン？証拠りもなくわしの物置を荒らしよって。ジャスティンビーフ。荒らしてない。なんで俺の話聞いてくれねえんだ。こんなことだったし。この宝探しには男の意地と冒険者の魂がかかってんだぜ。宝探ししてんだ。お宝なんぞこんなガラクタの中にあるものが。キャラクターって言っちゃったよ。散らかしやがって。そうか、いったー。とにかくわしの物置でお宝探しなんか二度とするな。いっくそ痛い今の。え、死ぬでしょ今の。いっ、殺す気だったでしょ今の。確実にひでえよな。いや、ひでえ殴り方だよ今の。いつも遠慮なくぶん殴りやがって。ぶん殴られるようなことをするな。あ、この女の子だ。なんだこれ、頭、髪飾りかと思ったら。大丈夫？すごいよ。なんか飛んでる。なんだよ、スーちゃん。見てたのか。スーちゃんって言うんだ。あんなげんこつ全然平気さ。平気だった。すごいな。当然だろ。え、何ここ。え、めっちゃいい雰囲気なんだけど、ここ何？ほら、ジャスティン。え、かわいい。誰？あ、いったー！あ、お母さんか、これ。火力がすごい。え、めっちゃ美人じゃん、ママ。いきなりお盆ジャンプはないだろ。お盆思ってたところと違っちゃう。殴るのも絶対痛い、あれ。綺麗にがレストラン海猫ちゃんの決まりでしょ。レストランなんだ。わかったら。なんとなくコンボは出が早い。クリティカルは敵の行動ゲージを削れる。ああ、なるほどね。はいはいはい。もう一回戦うか。あ、なんか落ちてる。あ、こういう風にアイテム落ちてたりするんだ。めっちゃ敵多い。 OK、 待って、技あれじゃないな。ジャスティン技、魔法コンボ、クリティカル、防御。あ、普通に殴ってみる。じゃ、クリティカル一回やってみよう。クリティカルで殴る。スーちゃんの技見たい。スーの技見て。育休キック見たい。こいつ削る。なんかこいつキラキラしてるんだけど、なんでだろう。あ、また来た。待って待って、思ってた投げ方と違った。めちゃめちゃ雑に扱ってない？想像以上に雑だったんだけど。あ、光ってる敵にクリティカルでキャンセル。あ、あー、なる、あ、あー、なるほど。光ってる敵にはクリティカルを当てて何かをキャンセルさせるんだ。あ、これ、ちょっとでも出た。ちょっとやばい、出ちゃった。開けてもらったのに出ちゃった。
あ、普通に開けてくれるようになった。よーし、あ、ヘイテレ上官に対しヘレヘレ、いいか、新大陸からやってきて、あ、かわいいぞ、みんな私たちに恥かかせんなよ。集合場所は近い。あ、かわいい。たどり着き次第部隊ごとに点呼を取り、命令が出るまで待機してください。ほい、よーし、それでは全員移動開始。めっちゃかわいいんだけど、この子、いやでも真ん中のショートカットの子めっちゃいいな、かわいいな。さっき、さきちゃん遅れて、ねえねえ、遺跡は地下にあるんだろ、俺も見てみたいな、連れてってよ。怪しいやつね、お前何者なの。子供相手にも容赦ないな。いや違う、あの紹介状見せよ。この場から出して逃げ出す、どうした、いや紹介状見せようよ。そうそう、これちゃんとした、これちゃんとした紹介状ね。うーん、どうやら本物みたいですよね。あ、ちゃんとわかるんだ本物だって。これでも絶対偽物よとか言って破り捨てられたらどうしようかと思った。この紹介状貸してごらん。ちょっとやだって、なんか怖いよこの人、渡さない方がいいと思う。紹介状渡していいの。あ、破られたじゃねえか。破られたじゃねえか、おい。おい、いい大人ばっかりだなって言った矢先にお前見たでしょ、紹介状なんかなくなった。これでお前たちは不幸な、はぁ、なにこいつ、あ、やべえ、さきちゃんもちゃんとした人間じゃなかった、これ全員アホだ。でも相手は子供で、あー、お前がもしかして一番まとも、いやまともじゃねえな、まともじゃないんだろうけど、まだマシだな。じゃあ行くわよ、さっき見よ、こんなガキの相手をしてたら時間がなくなっちゃったわ。なんだこいつら、かわいそう、ジャスティン、しょうがないからもう帰ろっか。冒険者がこんなとこで引き裂かれるかってな。大丈夫、5000本鞭打ちされた後に5000回スクワットさせられて100日ご飯抜きで牢屋だよ、大丈夫かな。我々だ、英知の扉を開くのは我々だ、かっけえ。兵士諸君の健闘を期待する。おお、めっちゃメロメロやんけこいつら。ブラッディローズ隊は遺跡の東側、ライトニングスター隊は西側を、そして南側をデザートムーン隊がそれぞれ担当してください。一番可愛いこの子がリュウ、なんだっけ、ディーン、なんだっけ、感じの名前だね。女の言うことにはさ、なんか急に露骨に態度抱えるのやめろよ。時刻1506、なんだあいつら。全部隊作戦行動を開始しました。やだ女たちだな、あれ。リーンの区間部マクナー様になってきた。リーンだ、リーンか。お、ありがとうございます。お前もかよ、ミューレンの女じゃねえか全員。おいミューレン、お前これ狙ってるだろ、フフじゃねえんだよ。行動を開始するとし、行くぞリーン。絶対あれじゃん、リーンも好きじゃん、はい、ミューレンのこと。やばそう、いややばそう、なんかある、何これ、何これ、何これ、あ、何、え、ここがなんか動いた今、え、何これ、あああ、びっくりした、え、すげえ、いや、この遺跡やべえぞ、この遺跡やっべえぞ、なんか緑のボタンになってる、もう違うところに来てる、あやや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 やあやややややこりゃまずいですよ、まだ生きてるぞこの遺跡、しかし、忘れて
た忘れてた、あ、忘れてた、あー、わ、忘れてた、あ、やべ、見つかった、やび、あ、やび、こんなところで子供に出会うとはな、言ったとこからリン、そのまま出口を固めておけ、はい、ミューレ大佐、絶対こいつ悪いやつだって、絶対こいつ恨るし、絶対変な性癖持ってる、私もこいつのこと決めつけちゃうもんね、ミューレ、まあ、絶対変な性癖あるわ。お前たちにはいろいろと聞きたいことがある、逃げようなどとは、ちょっと子供が入り込んだだけじゃん、ちょっと覗いてただけじゃんか、子供がさ、あ、子供相手に抜刀すな、これが何とかする、まあ子供相手に抜刀するほどなんかやばいものがここに、まあさっき見たものがそうなんだろうけど、軍が それをめちゃめちゃ探し求めてたっていうことなのかもしんないな。ミューレン大佐、相手は子供です、無茶なことは、あ、リーン、お前はめちゃめちゃまともじゃねえか、さっきのアホ女見てたからお前がめちゃめちゃまともに見える、分かっている、しかしふざけた答えをするようなら、たとえ子供であろうと、この人本気だよ、ジャスティン、目が笑ってないもん、ああ、なんでやねん、俺はアレキサンダーだ、なんでやねん、俺の名前はジャスティンだ、お前に名乗る名前なんかだ、いや、ここで生きりたさあるな、生きりてえな、生きるか、うむ、名前を隠したいらしいが、もう少し頭を使いと思い隠したいとかじゃなくてカッコつけたかったんだけどな、さっきからそちらの無線、じゃあ聞くなよ名前じゃあ聞くなや、ここから先は覚悟して答えてもらう、つまらん意地を張るとそちらの娘を嫌う、それは良くないな、幽連大佐、任務のためならやむをも得ない、少年よ、娘の命もお前が逃げて、ちょっとそれはスーを引き合いに出すの良くないわ、スーを引き合いに出すの良くない、やっぱり俺が開けたことになるかな、なんだこのナロー系のやつは、急にナロー系になるな、お前さっきまでまっすぐな主人公だっただろう、最初から開いていたんだよ、そんな扉なんか知らない、どうしようかな、やっぱり俺が開けたことになっちゃいますかね、おお、そうだったの、今まで我々軍やどんな冒険者にも開けられなかったというのにな、ではもう一つ質問させてもらおう、お前たちこの遺跡の奥で一体何を見た、不思議な女の子を見た、多分美人こいつに変に情報渡したくないな、ちょっとアホっぽい、子供だしアホっぽい回答しとこう、私ただのアホな子供ですか出しとこう、うん、アレントのリエーテってことまで分かってんだ、グンはそういう情報を持ってるんですね、口を滑らしましたねミューレン大佐、そういう情報もグンは掴んでるってことでいいんですね、ミューレン大佐、この二人をどうするおつもりですか、まさかここで、安心しろリン、エンジュールは軍の重要機密、彼らは情報提供者としてもてなす、あ、もてなしてくれ、さっきまで剣抜けてたくせに、なんだこいつ、私たち連れてかれちゃうの、もう帰ろうと思ってた、そう、子供だぞ子供、おちびちゃん、あれが君たちはもう二度と、なんでそんなんひどいよ、嘘、それって一生捕まるってこと、やだよ、心配すんなよス、いやー度胸座ってんじゃん、じゃあもう、おお、しかしこの場を逃れたとしても先に一つ仕掛けをしてある、サルト遺跡からは出られんぞこのおじさん怖いよ、ジャスティン、あのね、ゴニョゴニョ、うんうん、なるほど、よし、一か八か、何、その作戦会議私も入れて、何するんだろう、ぐるぐる回しちゃえ、よし行くぞ、あ、いや、いめちゃめちゃいいじゃんね、こんな知らなかったのか、やるなやるなめっちゃ素直に認めてくれるじゃん、よかったよかった、あ、そっか、向こうからは動かせないのか、うわ、ざまあ見ろざまあ帰っちゃおう、おお、ボス戦、
と。やっ、トンボ投げて、あ、キラキラ光ってた、キラキラ光ってる、キラキラ光ってるけど、やっぱどっちにしろ間に合ってないな、これ。あ、キャンセルされちゃった。これ、あ、これもコンボで落ちるんじゃないでも。どうだ、落ちないもん。あ、落ちた、落ちた。これが仕掛けかな、あいつが言ってた。ナイス、ナイス。考えること多いな。あー、レベル上がんない。ギリギリ上がんない。